は一つだけ条件を告げます。それはエマを騙せ。やはりレイは子供たち全員での脱出はノーの姿勢を貫きます。連れて行ってもドン、ギルダまでだ。で、出るわ。あれ僕も連れてって完全に切り捨てられる。連れてってレイ捨てないで。しかもその条件をやむなく飲んでしまったの。うん、これはしょうがない。いやでも、ね、でも部屋に残ったノーマンの物語の表情、そうやっぱり何か考えがあるんですよ。そう、ノーマンがしてるはずないもの。そうだよ。そうだよ。ヤクルバはあの、うん、セリフのないシーンからも読み取れる情報がたっぷりあるっていう、本当に油断できないんですけども、うん、どんなシーンも表情のみのシーンっていうのはどんな心境でマイクに立って、その二人どうですか。私ですか。うん、私は。でもなんかそこに自分のなんかお芝居を入れるかどうかっていうのすごい毎回悩んで、やっぱりその絵の表情がすごくいいので、なんかそれだけでも伝えられるんですよ。そうだね。でもなんかそういうところって大体あのセリフとか何も書いてないので、ここに私が入れることでよりその表情があの伝わるのか、逆に何もない方のがいいのかっていうのは、ものすごくその視聴者の方のあの立場に立って、もうアニメをこう全部一気に見るようなつもりで、あ、じゃあここはあんまない方がいいかなとかすごい考えてやるので、なんかそうですね、表情のみのシーンとかはやるときにちょっとドキドキしながらやってます。